お腹すいた。おいで。帰って帰っといでよ。おやつ食べるん？いらんのか？どうすんの？おやつ食べるん？何食べるん？星かまでいいん？星かま食べる。はいはい。なくなった。もう畑にいときよ。
仲良くせなあかんやんか。また分かってる。だけで